はい、どうも、りょうへいです。お願いします。はい、本日もモータースポーツさんで撮影の方させていただいております。ありがとうございます。撮影日の今日、たった今、このタイミングでお店にあるものが入ってきました。伝説のグローブです。伝説のグローブが入ってきました。これは紹介しないといけないと、グローブオタクの僕が思ったので、単純に僕の趣味で紹介させていただきます。そのグローブは、はい、こちら IP セレクトの、ここ見てください。靴にビリングが入っているということは、そう、統合モデルになります。実ははめたことがありませんでした、統合モデル。なんか IP セレクトイコール、統合モデルってイメージ多分皆さん結構お持ちだと思うんですよ。で、特にその YouTube でグローブを見るっていう方は結構そういうのがあると思うんですけども、超希少です。これあれですよね、東郷さんって方が日本生命の監督さんをしていて、まあ、その人の趣味の理論で生まれた、グローブとなります。これすっごい親指なってなってるじゃないですか。勝手に入ってくるんですよね、こうやった時に。ストレスなく自然と掴める。ポケットの表面出すんだったら手首を無理やり曲げなきゃいけないじゃないですか。それがもうそんなことせずにダラーンとしてるだけで入ってくる、こういう風に。っていうような手首のストレスを抱えずにスムーズに補給ができるっていうのが統合モデルとなります。だからめちゃくちゃ浅く感じるんですよね。こうやって見ればわかるかな、ここの幅結構浅いと思うんですよ、こっちから見ても。でもストレスなく手のね、こういう動きストレスなく入ってくるので、そういった点では別に浅くてもしっかりと取れるよ、無駄をなくすためのグローブなっています。でね、軽い、手のフィット感も半端じゃない、革の張りもやばい、そしてツヤもやばいよね。このね、シンプルなクロスウェーブもまたいい。で、最初からこれ逆巻きになってるのかな、まあポケットを少しでも広くするためなのかもしれないし、そのこの親指の開き具合含めてのものかもしれないですけども、最初から逆巻きにはなってます。で、このグローブヒップレザーです。だからきめ細かい革をしている、グローブになります。まあ、だからね、このツヤも出るし、こんだけ補給面で新品でツヤが出てるのはなかなかだなと思います。統合モデルって全国で年間200個しか作られないらしいんですよ。これモンタナさんにありますよ。急いでください、急いでください、大変です、急いでください、すぐ買いに来てください。気になった方はこれ逃したらなかなかチャンス巡り合えないかもしれないんで、ぜひモンタナさんで気になった方は即他の人に買われる前に購入しちゃってください。はい、じゃあ次のグローブいきます。はい、お次のグローブも IP セレクト、これも今日入ってきたグローブです。はい、これが大引選手モデル、超守備の名手と言われた日本を代表するショートの大引選手モデルとなります。すごいですよね、引退してるのにまだモデルがそのまま残ってる、なかなかないと思うんですよね。そんなのって僕知ってるのは辻監督、本田コーチがスラッガーで残ってて、まあ一郎さんのが店舗別注とかでたまに出るようなのと、大引さんすごいですよね、引退してもそのままモデルになり続ける。逆に僕、筒香選手とかの IP 筒香選手使ってるじゃないですか、見たことないんですけど、大引さんはまだやっぱ守備の名手ということで残り続けてるのだなと思います。で、大引選手の僕パッと見の特徴、めっちゃ小さくないですか、ここだから指が、僕手小さいんですよ、バッテ S なんですけど、まあ公式用で硬いっていうのもあるんですけど、ここがここまでしか出ないんですよ、ってことは全然入らない、これも手首の利きがすごいグローブになりますね。で、やっぱこのなかなか入らない分こっちデカめに感じちゃうかなっていうのもあるんですけど、元がコンパクトなので、まあそこはそんなに大きさを感じず普通にストレスなく使うことができるんじゃないかなといったような、グローブになります。で、こちらもね、シンプルなクロスウェーブ、キップレザーなんですよ、これも。この張り、新品で単形のグローブってちょっとツヤ分かりづらいんですけども、まあこの張りっていう面ではすごい分かると思うので、大引選手モデルも親指が開き気味、どちらかというと、だからさっきの統合モデルと同じで、こうやって構えた時にどちらかというとやっぱストレスなく補給体制に持ってこれるっていうような、グローブの設計をしてるんじゃないかなと思います。こちら統合モデル、大引選手モデル、どちらも値段が一緒なんです。67,100円税込みで、まあちょっと高めかな、公式グローブにしては。でもキップレザーで年間に200個ぐらいしか作られないようなグローブで、この、ね、値段で買えるんだったら全然いいんじゃないかなと思います。それなりにやっぱ硬いんですよね、公式用なんで、っていった感じでって言ったら、まあ、高校生すごいおすすめだなと思うので、公式ボールだったら浅いグローブでも打球に全然対応できると思うので、特に高校生の皆さん、要チェックです。はい、じゃあラスト1個、次も IP なんですけども、次のグローブいこうと思います。最後のグローブこちらになります。これも IP セレクトの055型、これが IP セレクトの中で一番人気と、言われている型のグローブらしいです。こちらは、変わってステアレーザー、まあ普通のグローブ、まあ水野とか、Z とか、まあ、Z はキップもあるか SSK とかの公式、まあ、プロエッジと使われているような
同じ革質の、グローブとなります。で IP さん大井選手よりかは広いけれども、今やっぱ結構人気なのって源田選手モデルとかってここ広いじゃないですか。にしてはやっぱ見た目的にはここは、浅めに見えるのかなと思います。でこちらは H ウェブで、これはちゃんと僕手しっかりと奥まで入りますね。やっぱ大渕選手モデルと違うのはここ、まあ狭いっちゃ狭いけれども余裕はあるよと、いったような感じのグローブとなっております。でカラーリングはオレンジ、ちょっと薄めのオレンジかな、まあ若干浅めかな。でもさっきの2つのグローブの浅めと違うのは親指の開き方が、これはそこまでは開いてないです。どちらかというとこうやって見ると立ってる意味とは思います。まあ、なのでこういう掴み方も全然できるのかなと、片付けの場合によってはこうじゃなくてこうもいけるし、多分普通に片付ければこういう風なボックス型でもいけるんじゃないかなっていうような、まあ、万能ですよね、言っちゃえば。型的にはここめちゃくちゃ広いです。ヒンジが入ってないけどかなり広いなっていう風には感じますね。だからボックスで使うんだったら、まあ広さあまりにも広すぎるとあれなんで、こう逆巻きになってるのを順巻きにして、使ってみるのもありなんじゃないかなというような、変幻自在にできそうなグローブ。まあで HUB だし、このストレスもなさそうなんで、もちろんこのまま浅く使って押し出しの型も作れそうですし、何にでもできそう。逆にこれステアなんですけれども、パリッとしたっていう感じよりかはその若干しっとりめなような感じの革をしています。でこちらのグローブお値段が税込みで5万5千円、やっぱちょっと下がりますね。これはすごいお買い得な価格のグローブになるんじゃないかなと思います。まあ向いてるのはセカンドショートぐらいかな。サードにしてはちょっと小さいかもしれないです。二遊間ぐらいの大きさのグローブとなっているので、まあそのあたりの人たち、二遊間守ってる人たちはすごい、まあ、いいんじゃないかなと思います。で IP これ多分選べるとは思うんですけど、ラベルめちゃくちゃかっこよくないですか。これカラーリング、これは何、ライトグレーになるのかな、とシルバー、シルバーラメか、まあ、オレンジに合いますよね。めちゃくちゃここがすごい目立つなっていうのがあるので、ラベルの数が豊富なメーカーってこういうところでおしゃれができるのですごいいいなと思います。はい、ということで本日は IP セレクト統合モデル、大引選手モデルで、あともう一個一番人気の今手にないですけど55型っていうのを紹介させてもらいました。でこちらのね2つのグローブに関しては希少価値すごい高いグローブなので、なくなる前に、何度も言いますが、ぜひモンタナさんで気になった方は、すぐにちょっと購入してみてください。動画の概要欄にモンタナさんの、インスタ、通販のサイト載せておきますので、皆さんそちらの方のチェックもよろしくお願いいたします。はい、本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。君